今日はですね、ちょっと昨日釣ってきました大門旗と赤旗。大門旗はね、どっちも30センチぐらいですかね。この赤旗さんもそうですね、それくらいあります。計5匹ね、持って帰ってきました。これをですね、ちょっとカルパッチョか何かにしてね、ちょっと食べてみたいと思います。まあ立派なね、大門旗釣れました。調理風景なんかはちょっと飛ばし飛ばしでやっていくんですけれども、鱗落とし、それから三枚おろし、皮を引いて、その柵をですね、今回はですね、ピキットシートなるものを買いましたので、こちらをですね使って、水分を抜いて、よりね美味しい短冊に仕上げようかなというふうに思います。この鱗落としで鱗を落としました。三枚おろしにね、いたしました。こんな感じ。はい、1,2,3,4、2匹の大門旗から、4つ実が取れます。この後、腹骨をすいで、短冊にしていきます。その際に、血合い骨は取り除きます。3枚におろした後、短冊にして、あとはね、カットできる、状態になりました。ちょっとね、鱗などの汚れがついているので、それを、まず落として、その次に、ピチッとシートでの処理を行います。ピチッとシート。これ、物をですね、広げたらこんな感じ、まな板サイズになります。そこにですね、お刺身の柵をですね、重ならないように置いていきます。こんな感じにですね、身同士が、重ならないように、このシートに密着をさせます。あとはまあこの状態でですね、1日ぐらい、置いておきましょう。そしたらですね、水分が取れていい感じに仕上がると思います。今ね、大門旗さばき終わったんで、赤旗も軽くさばいていこうかなと思います。今ね、この銀のトレーに乗ってるものは粗汁用にですね、頭ちょっと見えますか、頭、まあ背骨付近の三枚おろししたものですねの真ん中、これをね、使って美味しい出汁を取っていきます。赤旗については、まあフライか何かにしようかなと思うんで、三枚おろしにして、腹骨をついて、まあこの状態でね、保存していこうかなと思います。まあ、前回のね、処理から、1.5 日経ちました。中はどうなってるかっていうと、こんな感じ。ちょっとね、触るとですね、まあ、シート内に水分が溜まっているのがよくわかります。まあ、こんな感じに、仕上がっています。これを開けてみると、よいしょ、こんな感じ。ちょっと、直接触ってみると、やっぱり硬くなってますね。もう水分がしっかり、抜けておりますね。どっちかというと、少し飴色に近いような、色をしてます。やっぱり水分がね、しっかり、抜けているなと、いうような印象です。まあ、こんな感じで、しっかりね、なんかもちもち感がね、触っただけでも、よくわかるなっていうような、そんな感じします。2匹分の柵なんですけれども、ちょっと水分をね、シートの一方に寄せてみたところ、こんな感じ、これくらいは溜まっています。お、プニプニできますね。まあ、従ってね、これくらいの身の中にも、まあ、こんだけの余分な水分が、詰まっているということが、見て取れます。ではですね、こいつをですね、まあ、カルパッチョに、していきましょう。玉ねぎスライスしたものを、水にさらして、その後、放置して、水分を絞ったものをまず引きます。その間にですね、カルパッチョのね、ソースを作りました。こちら、リンゴ酢、レモン、マスタード、ブラックペッパー、ニンニク、こちら合わせています。ではですね、こちらに旗並べていきます。まあ、はっきり言ってね、適当です。すみません。こちらにですね、先ほどのソースかけていきます。こちらに最後パセリをかけて完成です。
はい、簡単な、漢字になって申し訳ないんですけれども、大門旗のカルパッチョの完成です。玉ねぎは南淡路産を使っていますので、結構美味しいんじゃないでしょうか。もう一品、赤旗のね、切り身を使って簡単なムニエルを作ってみようかなと思います。両面にですね、クレイジーソルトを、なじませ、そして、小麦粉をですね、まぶしていきます。まあ、薄くまぶして、それから、焼きの作業に入ります。バターを、入れたフライパンですね、熱して、皮の方から魚入れていきます。とりあえず3つずつやっていきましょう。ということでですね、焼き上がりました。焼いた後はですね、レモン、それからパセリを、お好みでね、かけまして完成です。まあちょっと3切れずつ、付け合わせのお野菜も、ないような感じですけれども、こんな感じでいきたいと思います。ちょっとね、食べちゃったんですけれども、妻からも100点満点をいただきました。ピチッとシートでね、処理することで、まあ、どちらかというと生ハムのようなね、食感に、なりました。まあ、それにですね、先ほど作った、タレをですね、絡ませることによって、本当に、まあ、洋風のね、味というものがね、この中で再現できたかなと思います。いただきます。うん。まあ、結構ね、レモンを効かしてるんで、まあ、酢とレモンが、非常にね、さっぱりとした、夏におすすめの味っていう感じですね。本当ね、もちっとしてます。身が。そして甘い。玉ねぎもいっぱい食べましょうね。いかがですか？食べやすい。食べやすい。うん。なんか、生魚苦手な人でも、なんか生ハムっぽいよね。それさっき私が言いましたね。ありがとうございます。さっぱりしてて。うん。臭み全くないね。ね、臭みはね、水分を抜くことによって、もう、かなり、抑えることができますので、ピチッとシートはかなりいい仕事をしました。ありがとうございます。合わせてね、まあ、簡単に作ったムニエルもね、食べていきたいと思います。まあ、今回ね、美味しい料理を作るというようなね、ことができたので、大満足です。ありがとうございます。